皆さんこんにちは。いかがお過ごしでしょうか。会長就任60周年の 5.3 を記念して、先日池田先生の指導集幸福の花束3が発刊されました。読んだ方々から、今の困難や閉塞感を打ち破る希望の一書となった、勇気をもらったと、たくさんの喜びの声をいただきました。その声を少しご紹介したいと思います。昨年出産し、コロナウイルスの戦いの中で子育てをしているメンバーから、発刊に寄せてを読んで、先生が第3代会長にご就任された時、奥様がヤングシライリ世代であったとのお話に胸がいっぱいになりました。先生奥様の四神具法のご覚悟とご闘争があって、今の私があるのだと感謝の気持ちがこみ上げてきました、との声を寄せてくださいました。また、あるヤングシライリ世代の方は、悩みの渦中での思いをありのままに綴ってくださいました。2年前、中学生の息子が不登校になりました。自分を責め、自虐行為を繰り返す息子を見るたびに、胸が締め付けられ、今までの子育てもこれで良かったのだろうかと自信を失っていました。先輩方に激励していただき、池田先生のご指導を胸に商談と活動に挑戦する中、息子は少しずつ変わり、題目に挑戦するようになりました。笑顔を取り戻し、今では自主学習に取り組めるまでになり、すべて信心のおかげと感謝の思いでいっぱいです。本の中に、つまずいたっていい、転んだっていい、子供と一緒に何度も起き上がればいいのです。母子の絆を深める最大のチャンスと思って、力を合わせればいいのです。出口のないトンネルなどありません、とあり、涙があふれました。これからも一歩一歩息子と共に前進していきます。先輩方からも多くの喜びの声がこのように届いています。亡き母の口癖が、冬は必ず春となるでした。今私の周りには悪戦苦闘しているヤングシライリ世代が多くいます。彼女たちは優秀で、人間的に思いやり深く、可能性に満ちています。発刊に寄せてに、ヤングシライリ世代の一人一人が誇りと自信と団結を持って、自分らしく伸びやかに価値創造していく早春の舞が、そのまま新たな女性の世紀の開拓に連動することを私は確信してやみません。その心強い力となるのが、先輩方の聡明にしておおらかな励ましです、とあります。先生の最大の激励に、団塊世代の私も勇気が湧きました。人生100年時代、創立100周年を目指し、題目を上げ切っていきます。幸福の花束3が発売された4月23日は、三重県婦人部にとって特別な日です。1978年のこの日、先生の前で今日も元気で歌った師弟原点の日、三重では多くの方が23日を待ち望み、指導集を購入されたそうです。その中のお一人からいただいた声です。微笑みは幸福の結果というよりも、むしろ幸福を生む原因と言える、との言葉に、コロナの恐怖が拡大し、自宅で過ごす日々の中で、つい姑や息子に笑顔をなくしていた自分に気づきました。家庭の中で笑顔輝く自身であろうと心の底から思いました。2月に信心したいと決意し、入会権業界の再開を心待ちにしてくれている友人にも贈本し、希望を届けます。ご紹介しきれませんが、一つ一つに力強い希望を作りゆく人生のドラマがあります。皆様、人類が岐路に立つ今こそ、太陽の心で人とつながり、不安を希望に変え、共に乗り越える力を人々に送ろうではありませんか。そして妙法の蘇生の力、団結の力で一切を勝ち越え、先生にお答えしてまいりましょう。一日も早いこの事態の収束と、皆様とご家族の健康とご無事を祈り抜いてまいります。どうかお体を大切に、皆で会える時まで頑張ってまいりましょう。